振り返ってまいりたいと思います。まずはじめは尾身がよさこい会和気あいオリジナル第1号和気2004大河のごとくをご覧いただきます。平成15年10月に尾身がよさこい会和気あいが結成されまして、翌16年4月からこの大河のごとく曲作りに取り掛かりました。尾身が水運のショートとして、その要所となった利根川の壮大さと地元に馴染みのある尾身川小唄をアレンジした大河のごとく、作曲者は栃木県高根沢町の方でございました。平成16年9月3日に開催されました匝瑳市のよかんぺ祭りにて初披露となっております。私その時ちょうど都合がございまして参加できなかったんですけど、後で遅れて会場の方へ参りました。確かその日は大雨でね、よかんぺ祭りは雨にたたられるということであったんですけど、やっぱり雨でドームの確か体育館の中で踊った記憶がございます。ちょうど着いた時に和気あいあいの踊りが開始されたところでありまして、その時の踊り子がなんと150名、会場いっぱいのその長番店の姿が今でも頭に残っております。なんかワクワクドキドキしたのが今でも忘れられません。今着替え中でございますので、もうちょっとつないでまいりたいと思いますけどまあそんなことがありまして、まあスタートしたわけでございます。はい、もう常に手探りのよさこいでございました。はい、じゃあ用意ができたということでございますので、早速和気2004大河のごとく参ります。
はい、ただいまのは、ただいまのごとくでございました。いかがで